クラピアチャンネルです。はい、それではですね、次に、苗を実際に植えていくといった作業になります。はい、ですね、苗を植える方法って2種類あるんですよ。植栽シートを使った時に、説明書きにもあるようにですね、こういうふうに苗の下にシートを巻き込むパターン、まあ、これが緑さんの方では当然推奨されているんですけども、こんな感じですね。直接ポットから苗をね植えると、まあ、当然シートを切り込んでそこに苗を植える。これの欠点としてはここの隙間から雑草が生えてくるといった具合になりますね。このやり方だと雑草がね下から生えてこないよと。なんでせっかくなんで、この方法、シートを巻き込むタイプで今回は植える。なんでせっかくなんで、そうしないパターンもちょっとやってみようかなと思ってました。1人目まで終わったんで、次はすくすくシート、シートを切ります。そして苗をポットから外す、穴を掘る、穴にシートをかぶせる、穴に肥料と培養土を入れるといった一連の流れがありますけども、実際ちょっと苗はですね、購入した苗は今回はないんで、既存のクラピアの K7 ですね、 K7 を移植するような形にします。で、穴はこれを見るとポット1個の場合、直径12から15センチ、深さは15から20ほどの穴が必要ですということですので、実際に掘ってこういうシートをねかぶせるような形まで、いきたいと思います。はい、とりあえず15センチ角で抜いてみました。四角く抜きました。丸くって結構大変なんですよね。なんでとりあえずちょっと四角く抜いてみました。はい、今ちょうどですね、シートを切って、穴を掘った状態ですね。穴を掘ると、一応15センチ角で、深さが、ポット内の場合はですね、15から20ということなんで、とりあえず15センチ、ちょっとないですけど、15センチありますね。はい、15センチ四角で切ったような状態です。これに、すくすくシートを入れ込んで、見ます。シートをですね、今入れ込むと非常に収まりは悪いです。そうですよね、平らなとこからこう下に下がるんで、シートがこういう感じでぐしゃっとなる。まあ、これはシートこっちの、ね、写真もそうなってますけどね。はい、これはあとピンで押さえて下に、土を入れると。で、説明だとはこの培養土ということに、なってますけども、今回は掘った土を入れます。はい、培養土とか腐葉土、売ってる土ですね、花壇の土とかって結構柔らかいんですよ。なんで直植えの時も私失敗したんですけども、花壇用の土を入れて苗を入れるとですね、そこが後から沈むんですよね、ぐっと。なんで直すのが結構大変なんで、初めからもう元の土を入れるように最近はしてました。まあ、それはちょっと私のやり方なんでね、みどりさんが書いたように培養土を買ってきて入れてもらっても構いません。はい、はい、それではですね、この有機一発肥料ですね、このペットボトルのキャップに1杯で 6g ということです。ちょっと試しに実際に、試しに測ってみましょうか。はい、これを入れて0。はい、実際にこの冊子に書いてるように、ね、説明書に書いてるように 6g なのか、
とこんな感じですね。ちょっと擦り切りではないですけどね、約 6g、 あ、もうちょっと風がなんかちょっと違うんですけど、まあ、ほとんど 6g ですね。はい、この通りでした。でペットボトルのねキャップに、こんな感じで入れるとちょうど 6g ですよということです。はい、はい、でここに、まあ、先ほどっていうかね、実際にこの 6g ですか、ペットボトルのキャップに一つの肥料、元肥になりますね。お、雪一発肥料入れます。まあ、雰囲気的にはこんな感じでしょうね。はい、であとはある程度混ぜるような感じかな。はい、まあ、こんな感じかな。はい、まあ、直接ね、根に触れても大丈夫だっていう書いてるのもあるんですけども、まあ、多少やはり土を入れた方がいいかなと思ってました。はい、それで、K7 ですね、クラピア K7 の、苗ドーム、で越冬した分、ここから移植用の苗をくり抜きます。まあ、ブログの方にはね、くり抜き増殖とかくり抜き移植なんて書いてましたけども、まあ、実際こうやって越冬で失敗した時なんかもここからくり抜いてですね、その枯れた部分にね移植したりしてますんで、では実際にやってみます。はい、こうやってスコップとかシャベルでですね、周りをぐるっと一回りするとちょうど根と土がもろとも取れてくるといった具合ですね。はい、こんな感じで、まあ、ポットに入れればねそのまま苗になっちゃうんじゃないかなっていうような感じでくり抜ける。はい、これを先ほどの植栽シートのすくすくシートですね、間違っていってしまう、こんな感じなんですね。ちょっと低いんでね、あとは土を入れて調整して植えてみます。はい、苗をねセットしてみました。で、高さ調整ね、しっかりしてもらって、まあ、若干低めとかっていう書いてるのもあるんですけどもね、いずれ平らにしないとですね、後で大変じゃないですけど、刈り込みの時とかですね、結構大変なんですよね。結構平らにするっていうのは結構難しいんですよ。で、実際問題、なんで先ほど言ったように培養土を使ったり、いろんな土の質によってもですね、ここだけ高くなったり低くなったりしますんで、いずれあと苗をね密着させるように十分に踏んで、説明書にも書いてあるけど踏みつけてって書いてあるんですけどね、落ち着かせるようにするんで、結構高さだけは慎重に合わせた方がいいと思います。一箇所ねやってみました。このピンですね、これ周りを抑えようと思うと結構使いますね。トータル的に最終的に何個使うかちょっと数えてみますけども、これ縁をですね綺麗に留めようと思うとこの丸いものをしわ寄るんで当然パタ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 するんですよ。なんで4箇所ぐらいで止まるのかなと思ったんだけども、止まらなくて結局 1,2,3,4 8箇所も使ってますんで、普通に単純に計算したら1箇所につき8箇所も使ったら100本なんかじゃ全然足りないですよね。なんかちょっとうまく考えなきゃなんないのかなと思いながら今やってました。はい、ピンをねあまりにも使うんで、なんか誰かどなたかやってるのはねちょっと見たことあったんですけども、この上のこのですね、このシートの下にこの苗の下に敷き込んだシートを入れ込むような形でちょっとやってみたいと思います。いずれこのパタパタするのがねあれなんで、この入れ込む前にこの四隅だけ
ハサミで切って、余計な部分をとりあえず取ってみました。はい、こんな感じでね、中にこうちょっと入れ込むような感じで、まあ、重ねる代をねある程度確保すれば草の発生は抑えれると思うんで、これでまあピンをですね8箇所打たなくても抑えれるんじゃないかなと思っています。はい、こんな感じですね。4本でなんとなくいけそうです。これでちょっと実際に苗を植えてみます。はい、2通りのパターンでねやってみました。こっちが苗の下に敷き込んだシートをこの上の表面の下にこう入れ込んだパターンですね。こっちは表にまくり上げたパターンです。どうしてもこっちは押さえないとねめくり上がるんで、ピンを多めに使います。せっかくこう伸びてきてもこういうなんていうんですか、浮いてるとこっていうのがどうしてもやっぱりなんとの根が通りにくいのかなと思いますんでね、まあ、こっちもここは厚みがあるんでそういった意味からすると、どうかなっていうところがありますね。あとは、まあ、実際にやってみますけど、くり抜いてこのシートを下に巻き込まないタイプでもやってみます。まあ、どっちがいいっていうのはねいろいろ考えもあるでしょうから、ちょっと何通りかやってみて、まあ、どういう結果になるか、観察したいと思います。はい、まあ、苗を植えたらですね、まあ、基本なんですけども最後に水をたっぷり与えます。はい、たっぷりっていうこの意味合いがですね、サイトグリーンピルデスさんのねサイトなんか見ると500ミリリットルって書いてますね。1リットルの半分です。だから自分のジョロを見て例えば6リッターだと半分だとすると 12株分ですかになりますので、目安こっちの移植した方にですねたっぷり与えるようにしてください。夏場ですとねすぐ干上がってしまいますんで、すぐ枯れちゃいます。さすがに強いって言われるクラピアン、水に入れだけはですねどうしようもないんでたっぷり与えます。こんな感じですね。はい、今日はですねちょっとこの後天気が悪くなる予報なんでこれで作業を終わります。まあ、あと引き続きねまた他の苗も出てきますんでまた動画をアップしますんで、またね様子とかをね順次アップしてきますんで楽しみにしててください。